私たちインターナショナルチームに勝ったんです。私野球をやっててよかったって本当に思いました。監督、これからも私野球の楽しさをもっといっぱいの人々に伝えていきたいです。監督のご指導感謝しています。本当に本当にありがとうございました。ユーたちには負けたね。また戦うね。これからもご指導よろしくお願いします。そしてインターナショナル戦より数日後。いやー、みんな心配かけてすまんかったの。どちら様でしたでしょうか。あ、そういえばみんなに会うのは初めてやったの。一つ自己紹介でもするとしよう。みんな、わしが野球部の本当の監督、谷川伊之助じゃ。今まで病気で入院しておったんじゃが、やっとその病気が治ったんじゃ。じゃから我が野球部に戻ってきたというわけじゃ。さあ、明日から指導をビシビシ行うぞ。そして監督はグランドを後にしようとしていた。監督、監督、ちょっと待ってください。監督、今まで本当にありがとうございました。監督、監督のおかげでここまで来れました。本当にありがとうございます。覚えてますか、監督、全国の強豪と戦えたこと、日本一になれたこと、監督と一緒に野球をしたこと、みんないい思い出になりました。私、監督がチームを去られても、監督のご指導は一生忘れません。Okay.
そして数年後、